8人組ダンスボーカルユニットアイスの阿久根晴瀬さん、矢賀美良介さん、メインボーカル&ダンスグループリエネルの羽賀修斗さん、近藤俊太さんが舞台ソーセージの公開ゲネプロ開幕直前取材に登壇し、今回の舞台の意気込みについて語ってくれました。ダンスと歌でしか見てこなかったメンバーなので、やっぱすごくこう新鮮ではありますし、なんか珍しすぎて特別すぎる機会をこう作ってもらって、もうこの時間本気で楽しんで、なんか楽しみだし、なんか全力で向き合いたいなっていうのは思いましたね。あの稽古場入った時もなんかちょっとこうお互いニヤニヤしながら、なんか変な距離だったんですけど、でも今はこうすごいなんかお稽古していく中で、すごい距離も近づいて、なんかいい関係というかになってるんじゃないかなっていうふうに思います。僕の中で結構やっぱ初めての舞台だったんで、やっぱこうすごい心配なことだったり不安なことがあったりするんですけど、やっぱまあ同じエビダンというグループの中ですごい安心もしましたし、助けてもらう部分もあったんで、結構こう、まあ、こうして本番今迎えるんですけど、やっぱ全然こう安心して臨めるのかなって思ってます。僕自身もやっぱり初めての舞台ということで、まあ、とても緊張してはいるんですけれども、まあ、こうやって一緒のグループの羽賀修斗だったり、まあ、同期のアイスだったりね、こういる中でやっぱ僕にしかできない演技っていうのをこの舞台で見せれたらなと思います。始まってからもうあっという間で本番ということで、なんかこう自分の中ではたくさん通してたくさんやってきたので、とにかく見てほしいなっていうのは思いますし、本当にカンパニーの皆さんと力を合わせて時間かけてきた作品なので、ぜひ皆さんに見ていただきたいなと思っています。よろしくお願いします。